まだまだ続きます、バックパックフェスタ2021。続いてのコンテンツはこちら、オーストラリアのライフスタイルを在住者から学ぼう。このトークはオーストラリア政府観光局様のサポートでお送りいたします。オーストラリアの最新情報が知ることができる現地中継ありのトークライブとなっています。なお、トーク中の撮影や録音はご遠慮ください。それでは皆様、よろしくお願いいたします。失礼しました。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。今すぐオーストラリアに行きたくなる現地中継ありのトークライブということでね、オーストラリア在住の皆さんとおつなぎしながら、この後どんなライフスタイルをして、過ごしているのかみたいなところを、お話しさせていただこうかなと思います。楽しくやっていきましょう。よろしくお願いします。ですね、はい。で、その前になんですけども、ツイッターのキャンペーンの紹介だけさせていただきたいと思います。旅っぽ公式ツイッターアカウントをフォローしていただいて、こちらの、該当するキャンペーン投稿にオーストラリアでしたい旅を引用リツイートして回答していただくことで、オーストラリア気分はお家で味わえるカフェセットや、現地発のサステナブルなグッズが当たりますということで、こちらの方、楽しみながらよかったらツイッター等で検索してみて、投稿してください。はい。で、今回、3日間にわたってオーストラリアについて、お話しさせていただいているんですけども、3日間の、ファシリティエーターをさせていただいている岡村達也ことシャンディと言います。よろしくお願いします。お願いします。少しだけ自己紹介、はい、させていただきます。すいません。もう時間がないんで、もう巻き巻きでいきたいと思います。はい。旅が好きでね、旅を広めることなら何でもやってるっていう、合同会社ギルドっていう会社の代表をやってます。で、ツイッターとか SNS とかも全部、シャンディという名前で活動してるんで、よろしくお願いします。で、東京ではですね、シェアハウスを運営していたりとか、あと、まあ、東欧の国ジョージアでゲストハウスを運営していたりとか、まあ、そういうことをしながら世界一周も経験はしていて、で、渡航は50カ国で、この50カ国にオーストラリアも入っています。で、このオーストラリアは2回ほど訪問してまして、バンライフですね。バンでシドニーからアデレードまでかけて、この写真2枚ともそうなんですけど、右の、真ん中と右の写真そうなんですけど、まあ、仲間たちと2000キロかけて、旅をしたっていうのが思い出になります。僕の紹介はこの辺にしときましてですね、早速、今回の、ゲスト3組の方々の、紹介、自己紹介に移りたいと思います。まず、ケンパコさんとエリカさんと元気さん、この3組なんですけども、ケンパコさんの方から、お願いしたいかなと思います。はい。はい、では、ケンパコさん、よろしくお願いします。はい。こんにちは、ケンパコです。私たちは今、西オーストラリアのマーガレットリバーっていうワインとサーフィンが有名な田舎の町で、暮らしている夫婦です。で、2014年から世界一周の旅をしてたんですけども、その旅の中でオーストラリアのワーホリを経験しました。で、ワーホリで1年間同じ場所に生活していくっていう中で、壮大なね、自然とか、まあ、働き方とか、まあ、暮らし方、ライフスタイルっていうのにすごい魅力を感じて、ここに住みたいなっていうふうに、夫婦揃って、思ったので、そのワーホリの後に学校に行って、健三さんがシェフの資格を取って、今は、シェフとしてローカルで働きながら、永住を目指している最中です。はい、で、去年の8月に、オーストラリアで子供を出産して、子育てをしながら、YouTube で、オーストラリアのサステナブルな暮らし方だったりとか、私たちの生活の様子っていうのを発信しています。はい。はい。それでは、この後、動画でマーガレットリバーの自然と生活の様子をご覧ください。どうぞ。
ちゃくちゃ素敵な映像ですね。めちゃくちゃいい。間違いなくいい。もうこの動画ですら触れたりとかいっぱいあるんですけど、ちょっと次の方の紹介の方で移りたいと思います。ありがとうございます、ケンバコさんたち。はい、続きまして、エリカさん、よろしくお願いします。はい、エリカです。よろしくお願いします。私は、シンガポールと日本のハーフで、東京育ちです。エアラインの専門学校に通っていて、在学中の2009年に初めてオーストラリア・ケアンズでホームステイ体験をしました。で、その時の印象が人が親切で、あと大自然と共存する美しい国だなと思ったのと、あとホストファミリーの家にプールとか、あとマイボートがあったりして、あとは野生のカンガルーが庭に入ってきたりして、とにかく非日常的でインパクト大だったので、それがきっかけでオーストラリアに住みたいと思いました。で、卒業後は空港勤務と OL 経験して、2014年からシドニーでワーホリ2年経験しました。で、オーストラリアを選んだ理由は、ケアンズの体験があったのというと、あとシンガポールと似ていて多国籍国家なので、食べ物に困らないし、世界中の人々と出会える、その刺激的な日々を送れると思って、それが理由で選びました。で、2019年から今のパートナーとシドニーへ移住して永住権を申請中です。で、仕事は今はトラベルとかフード、ペットについてのライターをしていて、あとはワーホリ中に勤めたパンドラというジュエリー店があるんですけど、それがきっかけでハンドメイドシルバージュエリーを販売してます。あと、オーストラリア生活の写真なんですけど、左上が世界遺産のブルーマウンテンの近くにあるアデリナフォールズという場所でツアーガイドしていると友達に連れてってもらったんですけど、本当に綺麗で神秘的でした。あと下の写真は大好きな日本料理店の東京というお店なんですけど、お寿司がすごく美味しいし、なんか見た目がまさにアートで、もうインパクト大で、本当日本が恋しくなったらそこに行ってます。あとの写真は、シドニーには犬に限らず、キャットフレンドリーなカフェやホテルがあって、アイネコのジェリーと出かけるのが楽しみの一つとなってます。今回は大好きなシドニーの動画を用意したのでご覧ください。すみません、元気さんの動画が先に流れちゃいましたね。申し訳ないです。元気さん、ちょっと改め、エリカさんの動画。エリカさんの動画、私の後に、じゃあ、やりましょうか、そうしたら。そうですね、じゃあ、元気さん。それか今、そのまま流せる状態だったら、今言っちゃいましょう、エリカさんの。ぜひ。エリカさんの動画流せそうですかね。もう一回。3本目の動画ですかね。Thank you.
ありがとうございます。ちょっと機材のトラブルがありましたが、はい、エリカさんの動画でした。ありがとうございます。ありがとうございます。すみません、じゃあ、改めて次、元気さん、よろしくお願いしていいですか？すみません。はい、もちろんです。よろしくお願いします。じゃあ、先ほど見ていただいたところはですね、今、私、メルボルンに4年間住んでいたんですけども、サンシャインコーストというところに、ケンパストさんと同じく永住を目指して移住しているところなんですけども、その途中の、馬のブリーダーファームでの様子でした。私自身はですね、日本で人材系ベンチャーで10年、そして医療商社で3年間、約13年間勤めて、社会人をバリバリやって英語力ゼロで英語の習得を目的にワーホリで渡航しました。で、現地で苦労とかすごいしまして、あ、これなんかこっちで起業した方がいいなと思い立って、途中から切り替えた形の、組ですね。で、ワーホリ留学生を中心にコミュニティをメルボルンで運営していたんですけども、コロナの影響をもう正面で受けまして、全くイベントことができなくなったんで、ツアーガイドをやっていた都合もありまして、バーチャル旅行というのを創業させていただきまして、実は、その時に、旅っぽさんもですね、取り上げていただいてお世話になりました。で、YouTube 配信とかも、メルボルンは特に24時間ずっと家にいるような生活を約半年間ぐらいしていたので、ソーシャルメディアを始めまして、2021年、先ほどですね、新天地へ向けて移動中でございます。はい。そんな感じでございます。動画もう一回見てもらいます？あ、動画いいんじゃないですか、さっき。大丈夫ですか？流されたから大丈夫ですか？すいません。はい、大丈夫です。はい。はい。じゃあ皆さんありがとうございます。じゃあ皆さんと早速って言いたいところなんですけども、今回のテーマがね、まあ、実際にライブ中継でオーストラリアのライフスタイルを現地在住者から学ぶということで、まあ、今実際にオーストラリアの方々と、まあ、こうやってライブ中継させていただいていて、で、まあ、オーストラリアっていうと、まあ、自然と共存するサステナブルな暮らしみたいなところでキーワードだったりとか、家族との時間を大切にするなんか、ワークライフバランスとか、あとまあ、なんかおしゃれなカフェとか、まあ、そういう生活がいろいろあるみたいなの、なんか僕の中でもすごいよく聞くことだったり、知り合いから聞くんですけど、まあ、じゃあ実際にどうなのかっていうところとか、まあ、なんかライフスタイルっていうのをテーマに、まあ、なんか、日本にも活かせそうな暮らしのヒントとか、今のトレンドとか、まあ、じゃあオーストラリアに、行けるようになったらみんなどんなところに行ってほしいのかっていうところを話してもらえればなと思います。はい、で、じゃあ今現在オーストラリアどうなってんだっていうところで、まず2つほどトピックの方を取り上げさせていただこうかなと思ってて、まあ、日本でもね、報道されてたのでわかるというか、まあ、ご存知の方も多いかと思うんですけど、2019年にね、山火事の方がまあ大規模なものがあって、で、まあ、割とずっと日本燃え続けて報道もされてたと思うんですけど、まあ、これが現在ね、少しずつ緑が回復してて、まあ、被害を受けた場所とかも、人気の観光地とかは、観光客の受け入れ再開をしてます、みたいな話をちょっと聞いてます。で、実際旅行客として訪れることで、まあ、そこでお金が落ちるので、それが支援にもつながるっていうような話を聞いてるっていうところです。あと、じゃあ、明日、じゃあ、このイベント見てオーストラリア行きたいって言った時に行けるのかって言ったところなんですけども、まあ、コロナに関しては、一応オーストラリアは今のところ入国に関しては、もともとオーストラリアに住んでる方とかオーストラリア人の方だけが入れるということなんで、まあちょっと、はい、行きたいって気持ちになってももう行く準備だけして、まあ、行けるまで少し我慢っていう感じになります。そうですね。で、なんかまあライフスタイルっていうところで、まあ多分こんな感じのことをしてみんな過ごしてんじゃないかなっていうところとか、あとまあちょっと事前に僕の方でですね、調べさせていただいて、まあ、こんなことオーストラリアの主流だろうというか、まあ、独断と偏見でちょっと4つほど紹介したいなと。ありまして、一つが、野生動物支援のアドベンチャーです。これすごいオーストラリアならではだなと思って紹介したかったんですけども、まあ、さっき森林火災の話もあったと思うんですけど、まあ、野生動物を見たり、まあ、なんか触れ合ったり学んだりするっていうアドベンチャーツアーみたいなのがあって、まあ、それがすごい結局野生動物保護するのにお金を使えるみたいなところで、なんか観光しながら体験しながら、ちょっと何ですかね、サステナブルと言いますか、そういうところに関与できるっていうすごいいいアドベンチャーツアーだなと思った。これ、まあ、これを一番紹介したかったんですけど、僕の中ではすごいと言ったんで。動物、本当にあれすごいですよね。夜なんかに野生動物がよく出てくるんですけど、はいはい、車運転してると本当に出てきちゃうんで、うん、危ないぐらいに野生動物がたくさんいるんですよね。さっきエリカさんあれですもんね、庭に野生のカンガルー出てくるとか言ってましたもんね。そうですね、びっくりします。動物園みたいな。無線ですよね、本当ね。いや、だからそういうところも、まあ、やっぱなんか、ね、支援できるというか、やっぱなんか、
ならではだなっていう。身近ですよね。はい。あと、まあ、アボリジニーとかの先住民からね、古代文化を学ぶツアーみたいな、オーストラリアらしくていいなと思った、うん。これもちょっと紹介させていただいてます。で、あとですね。あと、僕自身もその2000キロドライブの時にいろいろなとこ行ったんですけど、まあ、広大な自然をドライブできるっていうのは、まあ、コロナ禍においてもみんな結構、まあ、もともとね、広いところなんで、その密にならずに楽しむアクティビティはいっぱいあるのかなとは思ってるんですけど、うん、まあ、なんかドライブしたりとか、はい、あとなんか世界遺産の公園がめちゃくちゃあったりして、なんかその中で遊べるみたいなのがあるんで、なんかそういう遊び方してんじゃないかなっていうちょっと妄想をしながら、今年をちょっと作ってみました。はい。じゃあ、はい。なんか、ま、やってそうとか、まあ、元気さん、そもそもね、馬の動画をね、先ほど、出されて。すごいです。夜に、皆さん、たぶん、ケンパパさんなんか特にだと思うんですけど、夜に夜空を見上げると、ミルキーウェイって言って、普通に天の川が肉眼で見れるんです。見れます、見れます。流れ星、ピュンピュン飛んでますよね。流星群とか関係なし。休暇というか、もう、ただの夜ですね。すごいね。満天の星。空が本当に広いですよね。うん。すわっと開けてますよね。うん。それも含めてちょっとトークセッションにようやく移りたい。行きましょう。僕のターンやっと終わりましたんで、これから皆さんのターンになりますんで、バンバンもオーストラリアのリアルを語っていただければなと思います。うん、で、今回ちょっと3つのトークセッション、トークテーマを、ね、設けさせていただいて、まずコロナの影響はまあ、実際さっきちょっと入国の方今できるかっていうとっていうところはあったんですけど、じゃあコロナ自体はどうなってるのかっていう話だとか、あとまあ日本とオーストラリアのギャップが、ライフスタイルの違いっていうところ。で、あとまあ、どんな休日過ごしてるんですかっていう単純に聞きたいなと思った。うん、このテーマでお送りしたいと思うんですけども、まず、事前にね、ちょっとこういう質問したいなっていうことで送っていただいた写真を皆さん。こんな感じの写真をね、はい、いただいてますんで、まあ、これを、見ながら、ちょっと質問の方をさせていただきたいなと思います。で、ケンパコさんの方、まず聞きたいんですけども、はい、さっきから入国ができないですけど、抑え込みにね、コロナの抑え込みに成功してるって話をよくオーストラリア聞くんですけど、実際、なんかどんな感じですかねっていうところを、そうですね。お話しいただければなと、まず。はい。はい。僕たちが住んでる西オーストラリアでも、結構、去年の3月末からしっかりロックダウンをがっつりやって、もう仕事も、全部禁止みたいな感じで、2ヶ月半ぐらいロックダウンをして、もう感染者がゼロの状態まで持ってったんですね。で、そこから再開をして、で、再開してしまったらもう感染者がいないんで、もうみんな普通に生活をしてますね。もう写真にあるように、マスクしている人もいないしっていうような感じでやってますし、で、2月の末に市中感染で一人だけ感染者が出たって言ったら、それでもう全部ロックダウンで5日間。一人だけで、それってすごいですよね。はい、それで、また再開をすぐするっていうような感じなんで、もう徹底的にもうコロナを排除するみたいな感じでやってるから、うん、もうそれがないっていうような安心感でみんな生活してるかなって思います。うん、ただやっぱりそのレストランとかに行くと、なんかこう、アプリでここまで追跡アプリみたいな形でみんなこれをやらないといけないっていうので、アプリで登録をしたりとかはしてますね。うん、あとはなんかこう生活自体は、うん、影響はあまり変わないというか変わらないんですけども、西オーストラリアは結構ケースが少ないっていう理由で、東の方からもともと住んでる人たちが移住してくる、引っ越しをしてきて、うん、るっていうことが結構あって、うん、土地とか家の賃貸とかっていうのが、もう売買がものすごいことになってて、うん、なるほど、私たちの身近でも、賃貸物件がほとんどない状態だったりとか、もともと住んでる人たちが、こう、オーナーから追い出されちゃって、ハウスレスになってしまう家族とかがいる、っていうのは結構社会問題なのかなっていう気がします。うん、なんか自分たちの周りで、自分たちには起きてないから普通に生活してるんですけど、うん、実際なんかこう、ね、表面の下にはそういう状況が隠れてたりするのかなって思いました。ありがとうございます。ネットには載ってなかったような話。すごい。ありがとうございます。うん、
元気さんの方にもちょっとお伺いしたいなと思ってるんですけど、元気さん、はい、ロックダウンの関係でさっきの動画の馬のなんかところにつながってるみたいな話をちょっと、はい、事前に聞いたんですけど、私のいた聞かせてもらって、はい、メルボルンはですね、本当に世界一厳しいと言われたぐらいのロックダウンをずっとしていて、写真の左下の買い占めの状況とか、真ん中の下の全く街中に人がいないという状況が本当に続いて、うんうんマスクの、室内と罰金が200ドルであったりとか、無断でその許可もないのに外出してしまっていると5000ドル、約40万円ぐらいの罰金になるとか、そういった厳しい措置をずっとしていまして、で、私が出る、3週間前ぐらいにはですね、同じようにコロナが抑え込みができていて、普通の状況には今戻ってたんですけど、突然ちょっと空港から出てきた方で、広がってしまったのがあって、明日から、違うな、今夜から、ロックダウンになりますっていう状況になってしまって、早いですね、本当にそういう早いテンポになります。決断がすごい早いですね。そうなんですよ、うん。で、私はその数日後に引っ越しを予定してたんですけど、また半年とか伸びちゃうと出ていけなくなっちゃうので、うん、荷物をまとめてその日のうちに他の州に行ったんですよ。で、それで行き着いた先が馬の牧場でした。おかげでいい生活ができました。ロックダウンの影響で馬の飼育って感じだったんですね。そうです、そうです。もうお別れ会とかも全部最後のやつは全部キャンセルして、荷物もいっぱい捨てて、全部出てきました、大変でしたね。コロナの影響は写真送ってくださいって言ってるんですけど、本当に左と下のやつはなんか、なんかロックダウンとかコロナっぽいですけど、右のところとか、なんか、いつの写真ですかみたいな感じですよね、これ。そうですね。本当にエリアによってエリアによって全然違いますよね。ケンパクさんのいらっしゃるエリアは本当に少ないっていうのがあって、マスクとかもいらっしゃらないんじゃないかなと思いますし、西オーストラリアがだからすごい封じ込めてるって感じですね、イメージ。そうですね、なんか罰金も5万ドルとかって言ってましたよ、こっち。おー、うわーすごい一気に破産しますね、こんな罰金されたら。そうですね、ありがとうございます。じゃあ次、続いて、ライフスタイルの違いというところで、割とこれを見ている皆さんも知りたいところかなと思うんで、でライフスタイルの違いと、現地の、休日の過ごし方みたいなところをね、ちょっと合わせて写真を送っていただいたんで、この写真を見ながら質問をさせていただきたいなと思うんですけど、次の、じゃあライフスタイルの違いというところで、夏美さんにじゃあ次お伺いしてみようかなと思うんですけど、実際に生活して、あ、ごめんなさい。失礼しました。もう、テンパってますね。実際に、ね、生活してみてのね、違いをね、お伺いしようかなと思うんですけど、オーストラリアとか特に僕はあんまりそういうとこ疎いんでわかんないですけど、コスメとかがオーガニックですごいいいとか聞いたりするんですけど、なんか、実際に日常生活でそういうところとかを意識したりとかしてるのとか、なんかそのあたりの日本との違いを聞かせていただいてよろしいでしょうか。はい、まずなんか、その日本とのギャップについてなんですけど、なんか褒める習慣があって、その、例えばできたら当たり前とかじゃなくて、その小さなことでもできたら、なんかパーフェクトとか、アメージングとか、なんかビューティフルとか、なんか、最初は大げさだなと思ったんですけど、それがなんか聞いてると気持ちよくなって、で、なんか自信もつくようになりました。で、あとはなんか道端で、なんかあなたの口大好きとか、もう見知らぬ人に吠えられたりとか、そのフレンドリーなところがもう好きなところです。あとはなんかオーガニックコスメなんですけど、ローカルのスーパーとかドラッグストアで、多分もう1000円以下で買えたりするものもあるので、とにかくなんか身近な存在だなと思ってます。で、結構好きなブランドがあって、ザ・ホホバーカンパニーのホホバーオイルなんですけど、オーガニック認証されてて、で、やっぱ安全だし、なんか、香りも良くて、肌が生き返るというか、とにかくおすすめです。で、あとはもう一つあるんですけど、なんか、日本語のイコウという、言葉が由来のブランドで、イコウというブランドがあるんですけど、ちょっと持ってきました。こういうイコウ。これなんか、スキンケア販売してるんですけど、私はオーガニックのお茶がすごい好きで、毎日飲んで、もう、イコってます。そうですね、そのなんか、だからオーストラリアに来たらぜひチェックしてみてください。なんかあれですもんね、日本のものも食べれるって言ってましたもんね。うん、そうですね、はい、
じゃあ、続いて、じゃあ、ケンパコさんにお聞きしたいと思うんですけど、はい、まあ、ちょっとさっきも触れられてたんですけど、移住したきっかけとか、なんか、日本になくてオーストラリアにあったものとか、またなんか、まあ、子育てのところとか含めてちょっとお話しいただいて、はい、まあ、写真の方で可愛いお子さんの写真も写ってるので、はい。僕も、日本にいた時は東京に住んでて、普通にサラリーマンをしてたんですよ。で、日本の、東京ってやっぱ結構満員電車とかすごいじゃないですか。それに揺られながら朝から晩まで働いてるっていう生活をしてたんですけれど、うん、こっちに来て、普通に正社員として働いてても、この真ん中の上にあるように、家族と過ごす時間が平日に持てるっていうのは、すごい、このライフスタイルが変わったなって思ってて、その働く時間と家族の時間とかっていう区切りがみんなやっぱりしっかりできてるなっていうのはすごく感じますね。あとは結構サステナブルっていうところで、結構庭にこういう左上にあるように鶏を飼っているお家が結構いっぱいあって、で、これをもう家庭から出た生ゴミとかを鶏さんに食べてもらって、その卵を自分たちで食べてみたいなのをやってる人たち。肥やしになった土を使ってガーデニングをしたりとか。うん、なので、道端に鶏が歩いてたりとかっていうのもありますね。うん。うん、あとそれは野良鶏なんですか？え？野良鶏ですか？じゃなくて普通に。野良じゃなくて、本当に鶏が道路に歩いて草食べてみたいな。話し合い。話し合いなんで。あとは。そう、あとは、さっきエリカさんも言ってたんですけど、なんかオーストラリアはいろんな国の人がいて、当たり前の環境だったり、いろんな、まあ、個性があって当たり前っていうような環境なので、知らない人とでもね、挨拶をし合えたりとか、子供からね、挨拶をしてきてくれたりとか、結構そういうのがすごく心地よくって、私も東京に住んでたので、そういうのを真逆で、今まではこう人をなるべく避けるような生活をしてたので、なんかそういうところにすごく心地よく感じたし、今のこの写真の右上のように、こういろんな国の人が集まって、こう、会話をしてるっていうか、いうのが当たり前の中で子育てができたらいいなっていうのがあって、それが今実現できてて、すごく幸せだなっていうふうに感じてます。はい。いいですね。ありがとうございます。じゃあ、なんかまあ、旅好きのね、旅に行きたい人たちがこれ聞いてると思うんで、みんな多分聞きたい、休日の過ごし方とか、どんな休、まあ、さっきの話でね、平日の仕事終わりに、ね、海に行って写真を、この真ん中の写真みたいな感じ撮られてるみたいな感じだと思うんで、あんま休日とかのメリハリも実はないのかな、ちょっと思いながらも、大自然の中で生きるみたいなところなんですけど、ちょっとじゃあ元気さんにお伺いしたいなと思うんですけど、はい、なんか自然のアクティビティとかって割とずっとそういうところもなんか、わざわざ自然のアクティビティに行かなくても周り自然なような気もするんですけど、うんうんうん、なんかそんなんとか、なんかもし出かけるならどういうとこあるとか、ありますね、こういうとこおすすめみたいな、はい、よかったら。あります、はい、あります。もちろん。写真の左下と、真ん中の下はですね、ワイナリーの様子なんですけど、オーストラリアはですね、ワイナリーがすごいおすすめですね、ワインが好きな人だったら。一応、このドライブライセンスをこっちで持ってるとですね、お酒は、テイスティングぐらいだったら実はしても OK な基準値なんですよ。なので、ドライバーさんも飲めるっていうことですね。なので、それは全然違いますね。カップルとか家族とかで行っても、ドライバーさんは我慢しなきゃいけないっていう感じじゃないので、ぜひそれも楽しんでみてほしいのと、あとは街中とか川沿いとか公園にはですね、バーベキュープレートっていうのが置いてあって、スイッチを入れると誰も予約なしですぐに使えるんですよ。で、特に、サマータイムっていうのが特にメルボルンの場合だったり、結構他の都市でもあるんですけど、夏は夜の9時ぐらいまで明るいので、夜仕事が終わって6時とか5時とかで終わっても、そこから3、4時間は明るいので、みんなで公園に行ってバーベキューをするっていうのができたりしますし、先ほどからおっしゃってる本当にフレンドリーな方多いので、もしやっぱり予約しないんで埋まっちゃってる場合でも、時間ちょっと待てば、あ、使っていいよとか、お肉シェアしようよみたいな感じになって、そこで友達ができていくっていうのが、結構オーストラリアのスタイルかなと。うちが使ってるからどっか行けよじゃないんですよ。
なんで本当にそういうことが一緒になろうようになるんですね。一緒になろうようになりますし、僕らなんか日本人ですから、はい、ちょっと日本の調味料とかなんか持ってくと逆に受けますよね。ちょっとしたお寿司とかなんか作ったりとか。間違いないですね。はい。お好み焼きとかすごい受けますよ。日本料理すごい人気ですもんね。人気ですね。あと、日本って、ありがたいことに、もう皆さんが作っていただいたこのブランドというかで、なんか好きな方多くないですか？日本人のこと。ですね。そうですね。ね、みんな。本当にそれは、来てから気づいたことですし、今、留学とかワーキングホリデーとかご旅行とかを、まあ、国境が閉まっちゃってますけどね、空いたらって迷ってる方がいらっしゃったら、もう本当に私は 120% おすすめなんで、ぜひ行ってください。私はずーっと31歳ぐらいまでは日本でずっと働いてたんですけど、本当に私は背中を押したいぐらいですね。めちゃくちゃいいです。ありがとうございます。じゃあちょっと夏美さんの方にお伺いしたいなと思うんですけど。エリカです。完全に。エリカです。もうダメだ。エリカさん。エリカです。エリカさんの方にね、もう。お伺いしたいなと思うんですけど、なんでエリカさんって言えないんだろう。夏美です。エリカさんです。エリカさんの方でお伺いしたいんですけど、カフェとか、ヨガとかね、オーストラリア、イメージやっぱあるなって、まあ、さっきコスメとか、僕の完全なる勝手なイメージで申し訳ないですけど、その辺のね、休日の過ごし方とかって、やっぱ皆さんされてるのかなとかっていうのを含めて、お伺いしたいなと思います。はい。カフェとかヨガは、もうなんか、毎日人気なイメージ。カフェだともう本当に美味しいコーヒーが飲めるし、あとヨガ併設のカフェがあったり、あとは大自然に囲まれてるカフェが結構多いので、なんか絶景だし、とにかく雰囲気が最高なんです。で、私もヨガクラスに通ってるんですけど、多分こっちのローカルの人はビーチでヨガをするのが多分日常的で、で、なんかたくさんビーチがあるので気軽に行けるっていうのも本当にすごいなと思いました。あとはこの写真の右下なんですけど、これはオペラハウスの横にあるボタニカルガーデンっていうところなんですけど、のそばですね。そこでピクニックしたり、あとは国鳥のクッカバラが、などのバードウォッチングが楽しめるので、私は個人的に大自然に触れる休日を過ごすのが大好きです。うん。ありがとうございます。はい。オペラハウスとこの奥に映ってるのオペラハウス。オペラハウスとハーバーブリッジです。両方見れます。あれですね。この景色は本当にオーストラリアの中でも壮大な場所ですよね。なんかもうメルボルンにはなかったぐらいの壮大さがあって、僕大好きです。キムパコさんとか東に行ったことがないんで憧れです。キムパコさんとかどんな感じの休日なんですか？僕らは休日、でも昨日休日だったんですけれど、お隣さんが、うちボート持ってるから釣り行こうよって誘ってくれて、マイボート。はい、とか釣れましたね。こんな大きな。すごい。できて。本当にみんな気軽に誘い合ったりとかっていうので、本当にフレンドリーですし、なんかこう自然で遊ぶというか、自然を一体として休日を過ごすのが多いですね。うんなんか大人も本当に子供と同じように遊んでいるから、結構なんか大人がギブスしてなんか怪我してやんちゃな遊びしてるイメージもあるし。自然で遊ぶのが多いかな。って言ってる間にちょっと最後の方に来てしまったんですけども、すいません、皆さんに、はい。お聞きしたいなと思うんですけど、これ、まあ、聞いてる人とかに向けて、コロナがね、落ち着いたとか、まあ、入国できるようになったら、なんか、どんな旅を経験してほしいかなっていうところを、ちょっと、お伺いしていこうかなと思うんですけど、まず、どうしようかな。元気さんからお願いしてもよろしいでしょうか。はい、もちろん大丈夫ですよ。私はですね、はい、まあ、ツアーガイドをやっていたので、なかなかね、きっちり決まった工程でやるってことが多かったんですけど、私はぜひ、何も決めずに来てからいろいろ決める旅っていうのをしてみても面白いんじゃないかなと思いました。というのは、ある程度目星はつけて、スケジュールは組んでもいいとは思うんですけど、やっぱりこっちに来てから感じることとか、あとは、なかなかツアーのブックだったりとか、その、ウェブサイト見てもわからないのは、現地の人との触れ合いが、予想以上に、まあ、あるんじゃないかなと思うんですよね。なので、そういった、こっちに
に来てからのインスピレーションというか、感覚で決めてみて、旅を楽しんでいただくのもいいんじゃないかなと思います。うん、はい。ありがとうございます。じゃあ続いて、エリカさんお願いします。今回は私は、ファームステイをして、動物や大自然だったり、あとはローカルの人々との直接触れ合って、オーストラリアの素晴らしさだったり、あとローカルの暮らしを経験してほしいなと思います。シドニーに問わず、都心から車で数時間ぐらいのところに、ファームステイができるところがたくさんあるので、私は2009年のそのケアンズのホームステイの体験がオーストラリアに住みたいというきっかけになったので、人生を変えるチャンスになるかもしれないので、ぜひ経験してほしいです。うん。ありがとうございます。では最後、ケンパコさん、はい、どんな旅を経験してほしいかちょっとよろしくお願いします。はい。元気さんと僕は似てると思うんですけれど、オーストラリアってやっぱ広いんで、なんかみんないろいろ行きたいと思うんですよ。ウルルに行きたいとか、シドニー行きたいとかって思うんですけど、やっぱ広いんで、この移動距離があるんで、やっぱ旅行って、時間が限られてるから、やっぱり1個のところとか2個ぐらいに絞って、じっくりとオーストラリアを、の生活を楽しんでもらいたいなって思いますね、僕は。そのフレンドリーさとか、はい。ごめんなさい。どうぞどうぞ。はい。私は、個人的になんですけど、結構、ファームの仕事が好きだって、本当にオーストラリアって大自然だったり、うん、広大な、ファームが多いので、まあ、観光もいいんですけども、現地の人との交流っていう部分で言うと、ウーフっていう制度があって、なんかそこに、農場とかで働く代わりに、食事と宿泊場所を、経験とかを、提供してもらえるっていうような、こうトレードして経験できるっていう制度があるんですけど、ウーフを使って、なんかそういうファームステイみたいな、エリカさんと同じような感じでステイすることで、そういうところでは結構サステイナブルな生活をしてる人が多いので、まあ、そういう経験をしながら広大な自然っていうのを感じる旅をしてほしいなっていうふうに思っています。ありがとうございます。お三方、本当にお三方じゃないな。三組の皆様、ありがとうございました。名前間違えなくてすいませんでした、本当に。エリカさん。ということで、今回、現地の、ね、方々のライフスタイルについてちょっとお伺いしたんですけども、あと二つほど、先に、まあ、冒頭にも説明したね、ツイッターキャンペーンの方のちょっと告知の方させていただきたいんですけども、こちら、オーストラリアでしたい旅をね、旅っぽ公式ツイッターアカウントを、引用リツイートして投稿していただくと、まあ、現地初のサステナブルグッズが当たり、まあ、オーストラリア気分を味わえる、カフェセットが当たりますんで、よかったら皆さん、ツイートしてくださいということで、今回、最後に、動画の方を、8D 動画というオーストラリア政府観光局さんが作った動画で締めたいと思うんですけども、ですね。イヤホンの方をぜひ皆さんしてもらって、それで聞いてほしいなと思います。で、もしイヤホン今はしてないよという方は、また後でまたこの辺のホームページで YouTube から見れますんで、こちらでチェックしていただければなと思います。はい、じゃあ皆さんありがとうございました。最後ともありがとうございました。楽しかったです。よろしくお願いします。オーストラリアで待ってます。待ってます。ぜひ遊びに来てください。
ゲストの皆様、ありがとうございました。オーストラリアで行きたい気持ちが高まってきたのではないでしょうか。以上、オーストラリア政府観光客様のサポートでお送りいたしました。